Love in Education of Arts。 みなさんこんにちは。大人の図工塾管理人の米満千恵です。大人の図工塾は2018年の5月に Facebook ページを開設してから、2020年の4月現在は250名の方々にフォローをしていただいています。フォローしてくださっている方々の多くは小学校、中学校、特別支援学校、高等学校、大学の図工、美術に携わる先生方、小幼稚園、保育園の先生方、それから保護者の方々、スクールカウンセラー、作家、アトリエ関係者の方々です。大人の図工塾ではこれまで小学校、中学校の美術の日々の取り組みを取材してきたり、それから校内の作品展の様子、またアーティストたちによる地域のアートプロジェクトを取材してきました。例えば未就学児さんとお母さんの親子のアトリエ、アートで自分探しをできる居場所の提供、アートハウスの取り組み、また児童発達支援センターの子どもたちの色や形、作家の工房を突撃取材したこともありました。3年間このような形で記事を配信してきましたが、大人の図工塾 YouTube 版では Facebook で温めてきた記事を、もっとカジュアルに動画にして皆さんに届けたいなと思っています。図工塾を支援してくださった先生方は、大人から子どもまで私たちが表現することの意味についてもっともっと深く考えたいな、一緒に分かち合いたいな、そのような心の温度でつながれた仲間です。教育を、このような動画で、カジュアルに配信することについて抵抗がありました。多くの先生方の意見を聞きながら、迷いながらでしたけれども、図工塾の活動を3年間続けてとても大切なことに気づいたんですね。それは図工、また美術が学校の中だけで成立するものではないということなんです。先生と子どもたちだけの間で完結する教科ではないよ、むしろ教科という枠組みを超えていくよということなんですね。もうちょっとシンプルに言うと、私は図工という生き方があっていいんじゃないかなと思うんです。生き方、私たちは普段から見て、聞いて、触って、感じて、考えたことを色や形に表すことができる存在です。心の中に眠っているイメージを、おーいって起こしてあげて、それを外に外に表していくことができる存在です。これって生きていればこそできることだなって思っています。命ある私たちが心をふんだんに動かしていく、そんな人の心を扱う教科が学校の中だけのものであるはずがないと思っているんですね。図工美術は教科、学校という枠組み、さらには国や文化っていう枠組みを超えていくものだと思います。語学を学ぶのと同じように、
表現を通して世界の人とつながるんだよ。そんなツールになりうるんだ。 Love over the ocean、 海を越えた愛が図工美術には詰まってるんだよ。そんな意味も込めてメッセージをこの動画に載っけていきたいなと思っています。図工美術、図工美術と連発してきましたけれども、この図工美術をアートという言葉に置き換えることもできるんですね。けれどもどうして私が図工っていう言葉にこだわるのか、それは私自身が図工の教師を現場でしていたことも大きいですが、図工の時間というのが子どもたちにとって命綱のような役割も果たしているんじゃないかなと思うからなんです。私たちはこの世界におぎゃーっと生まれてきてから、その命の始まりと同時に心を動かし続ける長い長い旅が始まります。お母さんのお腹の中にまだ眠っていたかったのに、いきなり出てきてまばゆい光を浴びてびっくりするわけです。子供たちに映っている世界は大人が考える以上に多くの色や形にあふれています。刺激がいっぱいだから疲れちゃう時もあります、しんどいな、休みたいな、けれども子どもたちは大人ほど上手な休み方を知らないですね。電池が切れるまで頑張っちゃうからもう大変なんです。時には怒ったり笑ったり泣いたりっていう自然な心の動きさえ止まってしまうことがあります。そんな時に図工の先生は、美術の先生は、図工美術、子どもの表現に携わる大人は、なあなあリラックスしような、ありのままの君でいいやんか、頑張らんでいいやでね、そう背中を押してあげて、心にポッと明かりをねつけてあげて、彩りを添えてあげる、それもね図工の時間の醍醐味かなって思っています。はい、いっぱいね語ってきたんですけども、大人の図工塾のもう少し、詳しい趣旨を、知りたいなという方は次の動画、図工塾の3本の柱を合わせてご覧いただきたいと思います。最後になりましたが、皆さんに作家クリスチャン・ボルタンスキーの言葉をお届けして、大人の図工塾管理人からの挨拶とさせていただきます。アートは不明確さに美しさがある。アートは不明確さに美しさがある。どういうことなんでしょうかね。私たちって目に見えないもの、見通しが立たないことに対して不安や恐れを抱きやすい存在かなって思うんですね。苦しい時こそ、もう深呼吸ができないぐらいしんどい時こそ、そんな逆境の中でこそ表現することをやめてしまわないで。アートは人々の心に彩りを添えて世界に希望を循環させていく、そんな役割もあると私は信じています。また現在新型コロナで世界中が大変な状況にあります。失われた命、
今まさに失われつつある命、その方たちを今覚えて祈ります。そして今なんとかここに立って生かされている私たちは、自分の生きた足跡、フットプリント、これを残し続けましょう。だから表現することをこんな時こそ止めてしまわないで、心を動かし続けることを止めてしまわないで、そう願っています。フットプリント、私たちの人生の足跡を色や形で残し続けたい、そのように思っています。大切なあなた、大切な私、かけがえのない私たちの心を自分で守っていきましょう、はい、そのことを伝えたかったんです。最後までご視聴ありがとうございました。また、次の動画で会えたら嬉しいです。